後藤一発毎日が本番始まりました。まず夕方6時からチェックしてるやつマジ最高、チャンネル登録ありがとうございます。今日はそうまずうがい手洗いマジしとけ。世界には石鹸がない国がすごいいっぱいある。だけど日本には石鹸がどの家庭にもある。石鹸しろ、手洗えない国っていっぱいあるんだよ本当に、石鹸でね。それ向かいのバーの黒人が言ってたんだけど、これリアルだから、本当だから。だから日本人、日本にいるやつ、石鹸があるんだったら石鹸しまくれ、まずそこから。よし、あとね、今日いつもだったらもう紙とペンとバイブスって言ってるよな。心、そう、今日はノートとペンはいりません。みんないらない、聞いてくれ俺の心、バイブス。よし、これをねみんなに知ってほしい。どんぐらい熱いもん持ってんだっていう、そうそのバイブスを測る上でどうやってやればみんなにバイブスが伝わるかな考えて、そしたらね、バイブスをうまく伝えられるやつっていうのはもうそういう天才は日本昔話とかさ、ああいうのをうまく読めるんですよ、バイブスで。心、マジこれ大事だから。ここで俺は今日日本昔話を、まあ触りだけちょっと読みます、読み聞かせします。なんでそれで俺のバイブスをみんなには分かってほしいかなっていう、今回は心です。じゃあ日本昔話ちょっと始めてみようか。タイトル、おむすびコロリ。昔々のお話です。はい、おじいさんの大好きなおむすびですよ。グランドマザーマジセンキュー。ラッパーのおじいさんは森へ出かけました。そろそろおむすび食べてぜ、ランチタイムのショーケース。おむすびを食べようとした時、コロコロコロリン、おむすびは地面を転がり穴に落ちてしまいました。すると、おむすびコロリンすっとんとん、穴からかわいい声が聞こえてきました。おじいさんは面白くなってきて、もう一つおにぎりを入れてみました。えよう、すると、おむすびコロリンすっとんとん、もう一つおむすびすっとんとん、おむすびコロリン。後藤一発毎日が本番。